こは俺たちの島だぜ。一丁可愛がってやるか。うわっ
だらしねえ奴らだ。今度は俺たちの番だ。うわっ
よくここまで来たな。だがお前たちの運もこれまでだ。
タクシーよ、この脇に拳を抜けるのか。うわっ
かった。